はい、どうも。今日はですね、バイオハザードリベレーションズ2、ちょっとやっていこうと思います。こないだは何だったっけ。まあなんだかなんか忘れたけど、なんだっけ、結構日にち空いてちょっとやったもんでね、バイオね。だからちょっと、前回何やったかっていうのちょっと忘れちゃったんだけど、あ、そうだ、網膜認証のあれ撮ったんだよね。そうだ、そこからだ。で、扉開けてだか。で、あ、そうだ、レプリカの、やつ取って。何これハンドガン。落ちやっちまった。これどっちが強いの？こっちは、ちょっと、まあいいや。あれ今取ったやつは、これはあれだから、あれどっちだったっけ置いてあった銃。これか。音が違うもんね。違う。これだ。音でわかるもん。銃の音で。どれかうん。全然違う。こっちに、拾ったやつは多分強いよね。わかんないけど。まあいいや。とりあえず、何これ。何これ。なんだこれ。なんかの、これ、ワインのやつだ。ワインのポスターみたいなやつだ。なんかメタルギアみたいな、なんかこういう革新のなんかあんのかな。バイオハザードリベレーションズのやつもね。あら、こっちはあれか。同じか。こっち方向で合ってるのかな。はい。うん。なんか、樽がすごいな。なんだなんだ扉閉まった？なになになに？まさか、ここも閉まるパターン、なになになに？やべやべ、なんかよくわかんないけど。大変なことだな。なんだ、崩れる系？俺も何言ってんのかわかんねえ。ここ行くのか。あれクレア。来たか。はいはいはい。クレアで調べないとダメなのか。いいよ、早く開けて。うわ、なんじゃこれ。燃えとんじゃん。燃えてるわ、これ。ここ。あれ、これ壊せないのか。いやー、4分、4分50秒か。ちょっとこっちか。これ回すのかな？ここにあるってことは。連弾自信ないけど。これ連弾だよね。長押しじゃないよね。まあいいや。さて、とりあえずこっち上がるのかな。さあさあ、早く急げ急げ。この登ってる時はカウントされないのかな？タイムっていうか。ねえ。まあいいや。ここか。あれ。やっぱ連弾なんだね。長押しダメだ。多分。なんか右何これ。なんか動いてなかった爆風でいや。で、キャラを切り替えて先に進むと、そういう感じなんだね、これは。オッケー。どこだ？なんかすごいな。ここなんかレイドモードでなんかやった時の場所にちょい似てるけど、まさかそこまあいいや。レイド最近やってないな。まあいいけど。てかあんまやらないって思うけど。うわ。よいしょ。マグナム間違って使っちまった。ってか、ハンドガン使えばよかった。さっき取ったのね。試し撃ち的なのをしたいからね。さあ、時間も、ないだろうし。なんか、大丈夫？ここは仲間だな。もういいだ。違う。ここクリアでなんかやんのかな。何すんの？どこかわかんねえよ。ちょっと時間がねえよ。どっか見落とした。あるじゃん、ここに。見落としてた。急げ。時間ないんじゃないの？これ大丈夫？よし、これで通れるか。うわ、ちょっと待ってよ。お前はちょっと、これどうすんのこれ。突破できるか。ちょっと無理じゃん。すり抜けできな、今のうち。よっしゃ、オッケー。
成功した。まああいつはほっといていいんだけど、なんだ。なに。四角で持って、ここに置いて、どういったわけだ。これ、急いで、登れ。ああ、危ねえ。こいつ上がってこないよね、確かね。わかんねえけど。うん。これ回すのか。うん、これ回してクリアが問われるという感じで、で、キャラ変えてからの、どこだ。どっち方向だっけ。さっきこっちだよね。で、左。そうだ、ここだ。んで、あれ、これで合流できたのか。はい。これは何のシステム。これ何これ。適当に押しちゃったけど、いいのこれ。何これ。うわぁ、そういう仕掛けね。なるほど。ヒントみたいになんかあったっけ。よし。また最初からこれ。待って、マジどっからまた。また最初からじゃん。最初からっていうか。めんどくせー。じゃあちょっとスキップしたいと思います。さてちょっと戻ってきたけど、やばいぞ。出血ちょっと回復。待ってよ。これ、ハーブじゃなかった。これだな。ちょっと待ってよ。敵が邪魔なんだよな。敵をちょっと。よし。これなんかヒントみたいないのこれ。運指令もう戻れねえ。ちょっとこれ。なんかあるじゃん。命知らず。命知らず。目の前に答えがあるってわけだね。どういうこと。今だよ。何ちょっと待って。これなんかヒントみたいなのある。他に行けそうなとこなくね。なるほどってか。さっきモイラーで、なんだ、コース行くのか。なんだ。降りるの早かったかなと思って、モイラの、いたところ。で、上上がってかなと思ったっけ。ここから見るのね。そういうこと。こっちからまだ1分あるから大丈夫か。ここで一応終わりだよね。一番こっち側だね。これか。これで大丈夫だ。で、ドア開くの普通に開くんだか。ほう。これで成功と。無事開いたと。なんかメッセージすごい来てるけど、大丈夫かな。まあいいや。さて、それでは、ここでなんか、キーアイテム的なのないみたいだから、先進もうか。はい。よし、崩れた。爆発するパターンか。爆発したこれ。あいつ何がしたかったの。よし、オッケー。進みましょう。さて、なんか違うルートに来たけど、はい。クレア、ここだよ。塔に通じてる水路。よし、オッケー。ちょっと、一つ、忘れてたものがあって、いつも動画撮るとき、時間計ってやってんだけど、時間計るの忘れちゃって。よし、さて、それじゃあ先進もうか。どこだ。なんだここ。どこ行くの。とりあえず道なりに、クリアで行くの。なんか仕掛け、あるっぽいね。何これ。何をしてる。なんだこのおじいさん。これ仲間っぽい。このおじいさん、テラセイブの人。仲間っぽいな。俺は知らんぞ。わかんないけど。被験者じゃないの。被験者って何の話だ。なんだ。腕輪がない。島が
がどうなってるのか。う一緒にーん。逃げないと大変だよ。囚われた人ではないってことかね。は出る気はない。い。うん。お、美しい島を汚し、すべてを奪い去る。通らしてくれんの？こいつの持ってるライフル欲しいな。なんとか、殺してもらえないかな。無理か。なんかホームレスのおじさんみたいだね。なんかこういう下水のとこでいる人やつってね。うん。さあさあ、まあとりあえず装備をつけましょうか。昼間、吸いやすくする。相談数を増やす。さて、どれがいいんでしょう。ロングマガジン、こいつにつけて、ハンドガンに、これつけようか。何あのよし、オッケー、これでいいや。そっくり。誰かさんってバリーのこと？バリーにそっくりだって私が左に行こうって言うと右に行く感じよ。話を聞いてくれない。あ私の兄さんもそうだった。失敗なんかしよう。クリスのことか。本当にもう最悪なの。よし、オッケー。お、チーズゲット。最近なんだっけ、壁に書いてる青い、あれ見ないね、最近。見下ろしてんのかな？どっち進むの？迷った時はすぐ左。まあ、とりあえず直感で左行っただけだけど。何もないか。うん。何もないね。あ、でもなんか上がれそうだね。あ、よかった、こっち来て。なんかメッセージがすごいな。まあ、とりあえずこれを解除してからだ。これで開いたね。はいはいはい。ではちょっと待ってね。なんかメッセージがちょっとね、すごい受信したため、ちょっと、片付けてきますんで、ちょっと、行ってきます。はい、オッケー。メッセージ片付けてきました。ちょっとね、ビータの方でなんかメッセージ追加してなんだかとかね。まあ、うん、やってるんでね。やってるってか、追加されているんで、ちょっと、こういう大量受信っていうのはね、結構あるんでね。はい。まあ、今、退出してきました。なんだか、喧嘩っていうか、なんか、嵐とかなんだか、そういう関係のやつでした。はい。まあ、一人は、アオリイカさんならわかると思うけど、あのことですよね。はい。うん、あのこと聞かれました。まあ、そんなこと言ってるけど、またあいつかよ。こいつ、水、なんか大丈夫こいつ、この、太ったやつ。ちょっと待って、うわ、やべえ。水の中、タワーってか、消えた。こいつ、ちょっと待って。ちょっと、こんな、こんな早く動けたっけ、こんなやつ。あら。回避できないの水の中って。水の中ちょっと丸押してもなんも、あれだったんだけど。じゃあここの上で戦ってた方がいいってことは、ちょっとマグナム一発やって、倒した。仲間が狙われているだ。このハンドは連射力ないな。やべ。さっきのハンドガンの方が怒ったかもしんない。てか体力の方なんか知らないけど、そっか、さっき食らったんだよね。なんかトロフィー取っちゃった。一石二鳥。なんだろう、何が条件だったんだろうね。まあいいや。そこに見えるのはなんだ？ただの光？まあいいや、とりあえずこいつを駆除してから。よし、オッケー。あれなんだろう、ちょっと行ってみよう。ただのライトじゃねえかよ。よし、それでは先に進もう。真っ暗で見えねえ。じゃあちょっとこれ。真っ暗だ。体力の方もまああれだし。これを、また、モイラだっけ？モイラで、開けてと。回復した方がいいかなっていうか、回復ないわ。あら。見つ
か、とりあえずは、もらって、まだ使うのは早いかな。うん。なんか落ちるとこあるけど。飛び越える？あ、こんなとこあったんだ。なんかあんのこれ。おー。あ、こんなルートあったんだ。どうすんのこれ。暗くて見えないよ。待ってよ。ここに出るってことはなんか、落ちちゃった。落下ダメージあんのかい？よくわからん。戻ろう。あれ、なんかアイテム取れるのかなと思ったけど、そうでもないんだね。なんもなかった。では、先進みましょう。はい。なんか、体力やばくなってんじゃん。さっき落ちたのが原因？回復しとくか。もったいねえけど。誰だよ、登ったの。俺か。薬1個無駄にしてしまったわ。これはなんだ？瓶がある。瓶、確か合成できたような。間違えた。どれだっけ？渡して、組み合わせと。OK。これで瓶が完成したね。爆発だっけ？うん。だよね。うん、そうだ。さて、なんかが、何わお、敵がいるじゃねえか。こんなとこでまた、銃、使いたくないんだけど。でも、意外と、今見たら、弾結構あるな。ハンドガン。13。うん。あるね。見てなかったわ。したら、この橋が登ってか。うん。はい、登って、いけねえか。何すんのこれは。さっき橋が登ったところは、間違ってたってとこか。うん。ここにとりあえず登るっていうかね、階段あるからここ登って、この装置なんだろう。何これこれは、だろうな。これパターンだろうと思った。さあ、これ作動させて、なんだ何が起こるの？何が起きるんでしょうこれは。敵が出る？そっか。敵は、音に反応するとかって言ってたよね。だから敵が出てきたんでしょうけど、まあいいや。で、これで、上の方通れると。なんか、余計なやつも上にいるけど、やべえ、ショットガン。いっぱい。お前、身長高いな。すり抜け行きたいところだったが、いけるかな。空振りしたところ、今のうちに、よし、いいぞ。モイラーなんか、ダメージ食らってるみたいだけど。大丈夫か？まあいいや。よし、取った。早く来い。よし、早く来い。敵と戦うの面倒だから、できればスルーしていきたいから、スルーしていこう。はい。では。真っ暗で何も見えない。どこ行くのこれ。どこ行くんだ？こっちか？よいしょ。なんだこっちか。足跡あるんじゃん。他にアイテムないかな？こんな広いから多分、あると思うけど、まあいいや。敵が、なんか、来るかもしれないから、一応、急いで先進もう。はい。薬あんじゃん。これをクレアに持たせて、おこう。で、なんかないかな。なんだ今、青くん光ってなかった？気のせいか。うん。では、どこだ、ここは。
とりあえずここ登るか。ここ下水だね。うわぁ。臭いだろうなぁ。今更言うんかいってね。よし。あ、落ちる落ちる。落ちないように行くのね。ちょっとしたアスレチックみたいな。うん。どっち迷った時は左。うわちょっと、後ろ、うわあ、くそ。わー。なるほどなー。こういうやつか。落ちるやつね。うわ、ちょっと。それでは、敵が邪魔なんだけど。よいしょ。後ろに、オッケー。もう一体いるのかよ。弾、もったいないけど。でも薬の方ももったいないから、一応、銃とか使っていかないとね。なんかちょっと難しくなってきたな。最初の頃と比べて。まあ、それは当たり前だろうけど。はしごある。これ落として、万が一また落ちた時のためにね。また落ちるところあると思うけど、わかんないけど。さあ。敵さんがいっぱい来てるとちょっと、これ登れんのかよ。よし。あら、ちょっと待って。よし、倒した。強いな。ここ降りるのね。ぴょんと。さて、また板抜けるし、ちょっとお前はいいよ。あぶねえ。こいつ厄介だな。こいつに渡ってる時に爆発さればされたら。うわ、後ろにいたよ。さて。いや、ほんと真っ暗。暗い。モイラーはどうした？早く来い。ついてきて。はい。わかったって。わ。行くぞ、逃げる。さて、なんかアイテム、ないか。見間違いだった。さあ、急げ。敵が襲ってくる。どこだ？空き瓶ゲット。そういえば瓶持ってたから、使えばよかったね。まあいいや。よし。なんとか、敵から流れることができましたね。はい。まあね、今日はね、この辺で、もう時間もそろそろね、あれなんでね、今日この辺で終わりたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。